うすぐだよね。よしやるな。ほら早いぞ、早いから取るぞ。仲良くはいくらで楽すると思う？誰から言ったよ。はいよ、オッケー。じゃあ休憩しよう。また休憩。まだ？ああ、負けたね。おし、あ、刺さった。はい、飛行機乗って。